今回は北海道旭川から富良野のラベンダーを見に行く旅。今年が運行ラストイヤーとなる富良野美瑛のろこ号に乗車します。この期間だけの臨時駅やラベンダーに囲まれる圧巻の景色、北海道のおへそ富良野の街も巡ります。皆さんこんにちは、シオネルです。本日私は旭川駅北海道に来ております。今日はここ旭川駅から富良野のろこ号に乗ってラベンダーを見に行きます。期間限定で走っているのろこ号なんですが、今年で運行終了ということでギリギリ乗りに来れてよかったです。この時期だけできる駅、ラベンダー畑駅に降りるのもすごく楽しみです。行ってきます。10時ちょうど発、富良野駅に乗車します。電光掲示板にはノロッコのロゴと美瑛の丘が描かれていて、とっても可愛いです。なんか駅が駅じゃないみたいでちょっとテンション上がります。エンジン音が鳴り響いてますが、3番線にはじゃん、デクもいらっしゃいます。こちらは北海道内を走るキハ40型の置き換え用として導入された H100 型機動車デクモです。こういうステンレスの車体にシンプルなデザインを見ると北海道らしさを感じます。1両編成のキハ54型がやってきました。この近代的な駅にこの車両が入ってくるギャップがとっても良かったです。キハ54型には2つのタイプがあって、0番台は JR 四国向けに開発された団地仕様、こちらの500番台は北海道の厳しい寒さに対応した極寒地仕様となっているそうです。富良野美瑛のろこ号がやってきました。明るいグリーンを基調とした機関車が目を引くのろこ号。可愛らしいカラーリングですが、力強い機関車らしい存在感もあって印象的です。車体には美瑛の丘を思わせるのどかな風景が描かれていて、出発前から北海道らしい景色への期待が高まります。さらに運行する時期によって機関車のカラーが変わるので、8月15日から9月13日まではラベンダー色になります。ヘッドマークにはスズランが描かれていますが、美瑛町のお花がスズランだそうです。このノロッコという名前に対して丸いフォントがぴったりですね。車内には木製のテーブル椅子が並び、ちょっと学校の教室みたいな懐かしい雰囲気があります。6人掛けのボックスシートと景色をゆっくり楽しめる窓向きの2人掛けの席も用意されていて、特にこのベンチタイプの座席が人気みたいです。今回私はボックス席の窓側です。エキネットから予約しました。一応荷物棚はあるんですけど、すごい高いところに設定されてるのでめっちゃ薄い、パソコンとかそういうのしか置けなさそうです。窓はこの自分の目線のところはまだあって、半分から上まで開いてます。さあ出発しました。富良野美瑛のろこ号は6月から9月の期間限定で運行する観光列車です。なんと今年が運行ラストイヤー、2026年9月23日をもって最後の運転となります。1日に3往復運転されていて、その中でも旭川駅から富良野駅まで通して走るのは1号と6号だけ。それ以外は美瑛駅から富良野駅までの運行です。ほとんどの人が降りるであろうラベンダー畑駅まではおよそ30分。せっかくなら長く楽しみたかったので、私は旭川駅から乗車しました。前日に旭川観光も楽しめるのでおすすめのルートです。大きな鉄橋の上を走行中、見えているのは中別川。この川は旭川の水源にもなっている町を潤す大切な川です。窓はこの半分ちょい下ぐらいか下げられる限界でした。旭川
駅でエゾワッパ駅弁を購入しました。ちょっと思いのほか風が強かったので具材が飛んでいかないかがめちゃくちゃ心配でした。ノロッコ車両の大きく開いた窓から風や草花の香りまで感じながら景色を楽しめるのはトロッコ列車ならではです。乗車すると一人一人に乗車証明書が配られます。記念スタンプを押すスペースもありますが、ボックス席の場合は立ち歩きづらいので押すタイミングには少し注意が必要です。屋根に煙突があったり、北海道のコンビニのセイコーマートがあったり、ここでしか見られない景色が広がります。車内には爽やかな風が吹き、心地いい気温です。富良野といえばラベンダー。この富良野美瑛ノロッコ号もラベンダーの季節に合わせて運行されていますが、海外からいらっしゃった方が本当に多くて、富良野のラベンダーは日本だけではなくて世界中から人が訪れる名所なんだなと実感します。美瑛町の大きな農業倉庫が見えてきました。美瑛町は十勝岳連峰の豊かな水と昼夜の寒暖差に恵まれた日本有数の農業の町です。美瑛駅が見えてきました。美瑛町は異国情緒あふれる街並みでも知られています。ヨーロッパの田舎町を思わせるような落ち着いた雰囲気です。美瑛駅の外壁には地元で採れる美瑛軟石が使われています。大雪山の噴火による火砕流が長い年月をかけて生み出した天然石で、美瑛の美しい街並みに調和して温かい雰囲気を作り出していました。細部までこだわりが感じられて、ちょっとスキップしたくなっちゃうような駅です。美瑛駅停車時間で降りられました。何やと思ったらこれお手洗いです。美瑛には青い池やセブンスターの木など魅力的な観光スポットがたくさん。今回私は前日に美瑛駅で降りて四季彩の丘まで行ってきました。丘一面を埋め尽くす色とりどりの花々、虹色の絨毯を敷き詰めたような景色が広がっています。この列車は全車指定席です。自由席がございますは車内販売の自動販売機はありませんのでご感謝です。ノロッコという名前はノロノロとトロッコを組み合わせて名付けられました。その名の通り、景色のいい場所では速度をぐっと落とし、ゆっくりと走ってくれます。車内アナウンスで見どころも案内してくれるので安心です。美しい橋梁風景にポツンと立つ赤い屋根の家、北海道らしい可愛らしい風景です。車窓から見える美瑛の丘はテレビや CM、観光ポスターにもたびたび登場する絶景スポット。季節によって畑の色合いが変わるので、訪れるたびに違った景色を楽しめるそうです。先ほどの赤い屋根の家は進行方向左側、富良野方面へ向かうなら左側の座席がおすすめですが、窓の外には左右どちらにも北海道ならではの雄大な景色が広がっています。北海道は特徴的な三角屋根だったり、玄関が二重になったような作りの家も印象的です。今は夏ですが、この家の作りや道路にあるポールなどからもこの地域の冬の厳しさを感じさせてくれます。美馬牛駅を出て上富良野駅に近づくと、上富良野町の富良野平原が広がってきました。ここは北海道のほぼ中央、雄大な十勝岳連峰のふもとに広がる豊かな田園地帯です。北海道らしいスケールの大きさを感じる景色に全員がかぶりついていました。バイバイ。自然に癒され、
手前に広がる美味しそうな景色に目を奪われていると、あっという間に到着です。到着。さあ、ラベンダー畑駅に到着しました。本当は終点の富良野まで乗りたかったのですが、列車の本数など時間を考えてラベンダー畑駅で降りることにしました。ラベンダー畑駅に到着しました。こちらのラベンダー畑駅はラベンダーの見頃に合わせて開設される臨時駅です。シーズンが終わるとホームも使われなくなる期間限定の特別な駅。降りるだけでテンションが上がります。今からラベンダー畑見に行きます。これ何かと思ってたら待合室なんだ。すごい。時刻と運賃表もあります。もう歩いてるだけで気持ちがいい。道がまっすぐ続いているのも北海道らしい風景です。ちゃんと右見て左見て渡りましょう。今日雨予報だったのにこんなに晴れて、今太陽に照らされて嬉しい。なんだろうと思ったらメロン畑です。うわ、メロン食べたい。わあ、バイクも走るの気持ちいいだろうな。ラベンダーの匂いがすごい。おー、綺麗。こんな感じでお店がいろいろあるので、後で私も何か食べよう。郵便ポストまでラベンダー色です。富良野のラベンダーは例年6月下旬から8月中旬にかけて見頃を迎え、7月中旬には一面が鮮やかな紫色に染まります。ラベンダー畑に囲まれながら辺り一面に広がる優しい香りに包まれていると、とってもリラックスできて幸せです。ラベンダー畑の真ん中を歩いてる。ここはなんと無料で入れます。本当にって料金所を探しちゃいました。色とりどりの花が虹のように広がっています。季節によって咲く花が変わるので、訪れるたびに違った景色に出会えるのも魅力的です。匂いがめっちゃ濃くなりました。あ、オイル作ってるからだ。ラベンダーオイルをここで作ってるみたい。うわあ、一面に広がるラベンダー畑の向こうを富良野美瑛のろこ号がゆっくりと走っていきます。アニメや絵本の中に入り込んだような景色が広がり、夏の富良野を存分に感じることができました。じゃん、ラベンダーソフトを買いました。もう溶けてる。めっちゃラベンダー。なんかイメージ的にはお花の紅茶を飲んでるみたいな感じです。十勝岳連峰のふもとから引いている冷たい水。おー、気持ちいい。カットメロンと、生ジュースどっちも頼んじゃいました。いただきます。本当にもう今絞ったのを全部口に入れてる感じです。じゃあ行ってみます。じゃーん。おいしい。この1列じゃなくておまけで2個ついてます。あー、美味しい。
かむ。もうめっちゃ夏って感じ。幸せ。思い出染みができました、スカートに。じゃあ最後の1個大きいのいただきます。ごちそうさまでした。メロンのソフトも頼んでしまいました。いただきます。美しい景色を眺めながら食べるソフトクリームは格別です。北海道は食べ物が美味しいのでついつい欲張ってしまいます。美味しすぎる。数はそんなに多くありませんが、園内には大きめのコインロッカーがありました。利用料金は500円で、都内とかだと700円、800円とかのサイズで500円だったので結構お得かなと思います。ラベンダー畑駅に戻ってきました。今度は普通列車で終点富良野駅まで向かいます。やってきたのは H100 型石北線ラッピング車両です。石北線の名前がついていますが、こうして富良野線で出会えることもあるみたいです。ラベンダー畑に見送られて再出発です。まもなく下内です。出口は右側です。車内にゴミ箱を発見。こういったちょっとした車内の違いにもワクワクします。次は終着富良野です。さあ間もなく終点の富良野駅です。駅では富良野ラベンダーエクスプレスが待機していました。富良野駅到着しました。北海道名物富良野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 。富良野駅到着しました。じゃん。向こう院かわいい。お持ち帰りします。すっごい気になる。ここは地元の方々が集う飲み屋街だそうです。昔ながらの雰囲気にワクワクしますが、新しめのお店もあったりしました。なんだか可愛い公衆電話があります。北の国から？これ北の国からの何かなのかな。ログハウス風の公衆電話です。今は富良野の街を歩いてるんですけど、左手には小学校、あとこっちに、幼稚園があってお寺もあります。ここに北海道の中心地点があるそうなので見に来ました。なんか見たところによると小学校の中って書いてあったんですけど、本当に中だったら遠目から眺めてみようかなと思います。じゃん。ここが北海道のへそ富良野市。この北海へそ祭りっていうのが
富良野が北海道の中心、へそに当たるので名付けられた夏祭りだそうです。なんかみんなでおへその周りに顔を描いて踊ったりするみたい。多分ここは観光スポット化されてて、めちゃめちゃ綺麗に整備されています。中心表大きい。もう校舎の3階に当たるぐらいのところまで高さがありえます。ここが母校だったらすっごい自慢にしたくなるな。なんか個人的にすごいびっくりしているのが、学校にその自由に入ることができるっていう、すごい開放的な作りです。もう一つの目当てのところに来たんですけど、気になるのがそこ。カレーの富良野屋。なんか人気店みたいでめちゃくちゃ並んでます。私が見たかったのは、そのカレー屋さんのお隣にありました。めっちゃすごい迫力。こちらの蒸気機関車、富良野井号です。富良野井っていうのは富良野の語源となったアイヌ語だそうです。D51 蒸気機関車。こちらは根室本線、函館本線、室蘭本線を主に運転していたそうで、なんと地球のおよそ56周分も走ったそうです。すごい。重り付き転換機。あ、だるま。あれ私やったことあります。こちらはなんて書いてある？給水中？マンホールもへそ祭り。富良野駅から徒歩10分ほどの富良野マルシェにやってきました。早速気になるものがあって入って10秒くらいで買っちゃいました。混ぜアイス、マスカルポーネにミックスベリー。いただきます。マスカルポーネと多分ソフトクリーム混ぜてるんだこれ。こちらのアイスはソフトクリームのような濃厚さが特徴でした。普段のジェラートとはまた違った味わいで、ソフトクリーム好きの方に特に刺さりそうです。そして熱い、めっちゃ熱い。これは富良野カレーマンです。じゃん。大きい。いただきます。じゃん。こんな感じ。このパンもっちもち。気になって買ってみたカレーマン、具材がたっぷり入っていて、観光の合間の軽食にもぴったりでした。ということで本日も最後まで見ていただきありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。メンバーシップでは週1で配信などもしていますので、よかったらチェックしてみてください。またねー。